人生の品質向上委員会第76回始めていきたいと思います。私はスケさん1984と申しまして、都内でエンジニアをやっております。趣味は読書で、最近3対2をですね、読み終わって、またこの話もしたいんですけども、非常に面白かったので、ぜひ皆さん読んでいただきたいなと思います。あと岩田悟さんの本も読み終わって、またちょっと新しく本読みたいなって思っています。で、趣味は自己研鑽なんですけれども、最近はですね、プログラムをしっかり学んでいこうということで、42東京っていう、プログラミングスクールにですね、通ってというか、まあ、オンラインですけれども、まあ、日々勉強をしております。で、バイブルはですね、1日外出力班長となっておりますので、どうぞよろしくお願いします。はい、ティーマゴットです。関東のとある会社で会社員やってます。哲学は大好きで、大学も哲学で卒業しました。最近はアドラーにドハマりしております。格闘技は大好きで、グラップリングっていう謎の格闘技やってます。そして人生の目標は悟りを開くことです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そんな2人でですね、時にゲストの方をお呼びして、まあ、どのようにすれば人生を豊かにできるんだろうか、品質向上させられるんだろうかということを議論して、答えを見つけていく、そんなポッドキャストになっております。お便りをですね、募集してまして、シャープ IQOL というハッシュタグをつけて、ツイッターにつぶやいていただければですね、お便りとしてご紹介させていただいて、議論させていただければと思いますので、そちらに、どしどしツイートしていただければと思います。あとですね、匿名で質問を、送れるようになっていまして、質問箱ですね、こちらもツイッターの方で、募集してますので、こちらもいつでも送ってもらえればと思います。あとはですね、公式サイトの方が scrapbox.io /IQOL という公式サイトがありまして、そちらに各回にどんな内容を話したかということが書いてますので、まあ、そちらも合わせてご覧いただければと思います。あと、あれか、Twitter のアカウントはですね、IQOL2019 というアカウントがありますので、そちらもよければフォローしていただければと思います。で、YouTube の方が、人生の質向上委員会という YouTube チャンネルがあってですね、そちらで、まあ、毎週水曜日の9時ぐらいから収録をしてるんですけれども、そちらはリアルタイムで、ライブ配信してますので、よければ見ていただければと思います。以上ですかね。はい、ツイートしました、今。ありがとうございます。はい、で、まずは何ですかね。お便りからいきますか。お便りいきましょう。どれからいきますか。どうしようかな。一番上のは今日のテーマにしようかなと思ってるんで。わかりました。じゃあ、いただいてるやついきますか。まず、ツイッターでいただいてるやつ。はいはい。質問箱じゃない方、いきますか。じゃあ、いきます。今日22時からの私の家政婦、渚さんというドラマのテーマが、人生とは仕事とはだそうです。このポッドキャストとジャストです。設定が、日本の現代ですし、年齢も多分スケさんとディーマゴットさんと同じ頃かしらと、ぜひお二人の感想をお聞きしたく思いましたということです。なるほど。はい。これ僕は録画しました。昨日ちょうど気づいたんで。お、見ました。まだ見てないんですけど、10時からなんで、10時からだったかな、確か10時ですよね。はい。10時からだから、僕の睡眠時間と被ってるんで。確かに。録画しておきました。はい。ちょっと見たいなと思います、また。僕も録画したんで、そのうち見たいなと。はい、見ますか。じゃあ、見て、また感想を、述べたいなと思います。なんか、ちょっと見た感じだと、何ですかね。僕も本当に一瞬だけ、予告編みたいなやつ見ただけなんですけど、女性の方が、会社員の人かな。会社員の女性の人が、家政婦を雇ったら、その家政婦が、何ですか。人、大体、大森奈央でしたっけ？ほう、わかんないですけど。奈央大森、この人ですね。うん。この人が家政婦でやってくるみたいな、まあ、そんな話なんですかね。あんまりよく知らないんであれですけど。この人。ハゲタカの人ですね。へぇ。ハゲタカ見ました？見てないっす。ハゲタカもすごい面白くて、僕の父親もすごい好きなんですけど。外資系の外資の銀行で働いてて、日本の株を買いまくって、買い叩く言うて、うん。やるドラマですけどね。
面白いですよ、はい、それも。で、まあ、人生とは仕事とはっていうテーマってことでね、これは非常に興味がありますね。なかなか、でも、まあ、この前の何でしたっけ、逃げ恥もそうだっていうんで、僕らのやっぱ、ポッドキャストと絡むドラマっていうのはやっぱ結構あるもんですね。もう何でもかんでもやっぱそこに繋がってんじゃないかなってよく思いますね。確かにそうかもしれない。僕何見ても、僕何見てもアドラーに見えてきますもん。それあれじゃないですか。ハンカチを、ハンカチじゃない、トンカチを持つものは全てが釘に見えるってやつ。まあ多分同じようなことだと思いますね。そうですよね。はい。トンカチを持つものは全て釘に見えるでしたっけ？はい。ありますよね、そういう。いや、僕初耳でした。え、マジですか？ハンマーを持つ人には全てが釘に見えるってやつ。ああ、これか。マズローの言葉。うん、その、何でも、その、ハンマーっていう便利なものがあるから、そのハンマーがあったら、はい、そのハンマーで何でも解決しようとしてしまうっていう。ああ、はい。そういうことですね。もうまさにそれですね。そうそうそう。アドラーを、志すもの全てが何ですかね、全てが劣等コンプレックスに見えるみたいな。それ面白いな。それと一緒かもしれないですね。もう同じですね、これは。まあだからドラマもね、そういう風に見ていくと面白いかもしれないですね。はい、見てみましょう。これそうっすね。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ドラマといえば、ドラマじゃないですけど、最近、広角機動隊をシーズン2まで見終わって、山門さんおすすめの。そうそう。はい。毎朝のリングフィットアドベンチャーのお供に見てたんですけども、シーズン2まで見終わったんで、一旦そこまでにして、今は、鬼滅の刃をとうとう見始めました。お、人気の。はい。見ました、鬼滅。僕一切見てないですね。ですよね。僕も一切見てなかったんですけど、はい、さすがにちょっと見た方がいいやろっていうことで、見始めましたね。ネットフリックスですか？あ、そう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 。へぇ。ネットフリックスでね、やってるんでね、見てますよ。どうですか？まだ序盤も序盤なんで、ちょっと、まだ何とも言えないですけど。まあでも、なんていうんですかね、もう、王道のポケモンって感じがしますけど、今のところは。へぇ、何言ってるんだって言われるかもしれないですけど、まだ3話までしか見てないから、はい。もう王道の展開やなって思って見てますけどね、うんうん、ところは。なるほど。またこれも見終わったら言いたいなと思うんですけど、鬼滅の刃ね。はい、まあ、ドラマ面白いなったらぜひ教えていただければと思います。はい、じゃあ次質問箱いきますか。上が今回のテーマにしようと思ってるやつで。はい。二つ目じゃあいきますか。じゃあ、すけさんお願いします。哲学と倫理の違いは何ですか？うん、なるほど。すけさん的にはどう思ってました？これなんか前やった気するんですけどね。話しましたっけ？ええ。やった気しますけど。ちょっと調べてみる。暇と退屈の倫理学が出てきた。そうそうそう。その倫理っていうのが何かっていう話で、確かね、あれっすね。これかな？これかな？ちょっと僕のメモ。見ていくと。トロッコ問題とかも出てきましたね。そうですね。確か哲学が、何だったっけな、何にあれ書いてあったんだっけな。何だろう。良き人生についてだったっけな。はい。アリストテレスの話ですよね、確かね。ニコマコス倫理学。忘れちゃったな、ちょっと。まあだから、一番、その最初、ああ、でもやっぱあれ、愛とか正義とかか。いや、ちょっと待って、ちょっと一瞬いいですか。はい。いや、確かこれ愛とか正義とかだった気がするんですよね。ちょっと調べていいですか。これか。47。47ページ。あった、やっぱり。哲学や倫理学の授業やっていて、とても多い質問の一つが、哲学と倫理学はどう違うのですか。ほ、なんて書いてます。まず、ソクラテスが、代表的な哲学者ですけれども、うん、この倫理学の起点ってなっているのがソクラテスですと。で、ソクラテスは人間が人間であるのは動物のように単に生きるだけではなくて、よく生きることを目指すからだと考えたというのがあると。でもそのよく生きたいって思うけれども、それはなかなかうまくいかないよねっていう話があって、
じゃあそのよく生きるのがうまくいかないのは何かっていうと、僕らがよく生きるっていうのはよくわかんない、よくわかってないからだっていうふうに考えました。なのでそのよく生きるっていうのを何かを知らないといけないよねっていうふうになって、でそれを、知れば、まあ、より良い方に変えれるんじゃないかっていうのが、まあ、倫理学の、始まりになりますと、うん、で一言で言うと哲学と倫理学の違いっていうのは、倫理学は哲学の一部ですと。哲学っていうのは基本的に何についても考えてよかったんだけれども、倫理学は特別で何をするかっていうのが結構決まってます。何をするかっていうのは倫理、当然ですけど倫理です、ですよと。で哲学は大きく言うと理論哲学と実践哲学に分けられて、倫理学っていうのはその実践哲学と同じものですと。で理論哲学も実践哲学も両方とも広い意味では哲学なんだけれども、狭い意味で哲学という場合は特に理論哲学を指すことが多いですと。で、倫理学がなぜ実践哲学かというと、倫理学が扱うのは人間の行い、実践することだからですと。広く言えば人間の生き方ですと。で、まあいろんな生き方をする人がいるけれども、倫理学っていうのは、それぞれの人がどう生きているかではなくて、人間である我々はどう生きれば良いか、何をするべきかということを、論じるのが倫理学です。で、じゃあその、どう生きるべきかとかって、まあ基本的に、意外とその簡単なんじゃないかと思うけれども、すごく難しいテーマで、まあ人が傷つけたりとか殺したりしてはいけないとか、まあ当たり前のことを扱うんだけれども、その当たり前っていうのが意外に人と違うよねっていう話があって、その良いとか何々すべきっていうのは、まあ結構その人によって違うから対立して、それが戦争になったりする。だからその倫理学の役割っていうのはそこにあって、その善とか正義とか、まあそういう一言で言うと価値観っていう、価値と言えるようなものが、まあ人によって、立場によって違ってては困るので、それを調整しましょうっていうのが倫理学なので、まあ倫理学の根本問題っていうのは善とは何かということを論じるということみたいですね。だから、そんなん言ったら人によって違うやんって言うけれども、そうじゃなくて、人によって違うからこそ調整して、何が善なのかということを論じていくっていうのが倫理学であるというふうなことが書いてありますね。うん。まあだから善とは何かということをテーマにしたものが哲学、あるいは倫理学であると言えるんじゃないでしょうか。はい。というのが書いてありました。これ、愛とか正義とか。僕も大体そんな感じですね。あ、そうなんですね。なるほど。はい。質問箱で回答しましたけど、哲学の扱う対象は一般的に真善美って言われてて、まあ、そのうち善を扱うのが倫理学っていうことで、うんうんうん、なるほど確かに確かに、まあ、哲学って結構なんていうかここら辺言ってしまえばずるくて何でも哲学になりうると思うんですよ、うん、はいはいはい、まあ、ある意味サイエンス化学もとか科学も突き詰めれば哲学に行くと思うし、まあ、文学とかも突き詰めれば哲学に行くと思うし、うん、結構そういう意味で哲学って根本的に結構広いなって思ってて、はいはい、まあ、その上で善を扱ったらとりわけ倫理って言われるんじゃないかなと僕も思ってますね。うんうんうん、はい、そうですね、全く同じですね、はい、確かにこれそうですね確かにな、まあ、でも結構その善とは何かみたいな話って結構何度もしてますもんね僕らも、はい、戦争の話とか、うん、あと構造の話とか宗教の話ちょいちょいしてますよ、うん、ちょっとそれもアドラーに見えてきますね結局お、つまりアドラー心理学っていうのは何が正しいかっていうよりどうすればいいかっていうどうすれば便利かっていうことを考えてるらしいんですよ、うん、まあ、実際その心理っていうか客観的事実として絶対的な心理としてっていうのは、まあ、考えないっていうスタンスらしくて、うんうん、その上で、まあ、アドラーがよく言ってるのは縦の関係じゃなくて横の関係を築いていこうっていうのを言ってて、例えば会社の上司と部下であってもそれは横の関係だって、親と子でも横の関係であって、教師と生徒でも横の関係を築くっていうのがマドラー的な倫理学じゃないかなって僕は思いますね、
なるほど、はい。それでも、でも結局戦争とか起きるわけじゃないですか。はい。戦争とかはどう捉えたらいいんですか、アドラー心理学っていうと。アドラー的にはそのネガティブな感情とか暴力をぶつけ合うのは質の低いコミュニケーションって考えてて、うん、ちゃんと 理性的に話し合ってあの問題を解決していくのが目指す姿っていうのを言ってますね。でもなんて言うんですかね、それは、まあ、みんながそうであればいいんだけれど、そのアドラー心理学をこう学んでないというか、あの経てない人たちっていうのは、まあ、力で解決しようとしてしまうわけですよね、はい、それに対して踏み込むこと自体は課題の分離ができてないから良くないよねって話になるんですか。そうですね、その他人がどうこうっていうことで、まあその人を変えようと必死になるっていうのはダメだっていうのは言ってますね。まあよく言われるのは、あの権力争いになったらすぐそこから降りろっていうのを言われてて、まあどっちが正しいかとかそういう話になったらそれは突き詰める必要はないって、すぐやめろっていうのはよく言われてます。いや、その離れるのはいいんですけど、なんかやっぱりどうしてもその社会では起きてるわけじゃないですか、そういう問題が。その問題に対してどう立ち向かうというか、どう接するべきなのかっていうのはちょっと指針が欲しくなりますよね。まあ自分には関係ないって言ったら関係ないかもしれないですけど、まあたまたま関係ないだけかもしれないじゃないですか。自分の力の及ばない範囲でこう何か揉め事とかがあった時に、さあじゃあ自分はどうしたらいいんだろう、その場から逃げるべきなんだろうかっていうふうに思うじゃないですか。戦争が例えば起きた時に自分たちの自国と別の国でこう戦いが始まってしまったら、自分たちはどうしたらいいんだろうかっていうのは結構難しいと思うんですよね。はい、まあ、そこはいろんな本僕読んでますけど明確な答えは出てないですね、社会をどう変えていくかっていうのは。まあ、一方であのアドラーの本を書いてるその野田俊作さんっていう人は、今の社会っていうのはまだまだ幼稚で野蛮で神経症的だっていうのを言ってて、まあ、そういう点で社会が、まあ、アドラーが理想とする社会の理想像には程遠いっていうのは間違いなくて、じゃあそのためにどうすればいいかっていうと、やっぱり一人一人がこう目覚めるのを待つしかないみたいなことを言ってて、こう社会をこう大胆に変えていく方法はこれですみたいなのは提示できてないと思いますね。結局そこに行き着くと思うんですよね、なんか。で、面白いことをさらに言ってて、はいはい、200年前はあの江戸時代だったわけじゃないですか、日本も。まあ、でももしかしたらもう200年経ったら社会体制が全然変わってて、もしかしたらアドラー的な理想的な社会体制になってるかもしれないよねっつってて。なるほど、はい。まあ、そういう意味で社会はどんどん変わってって、あのハワイとかにアドラー式の教育をする学校とかあるらしくて、なんかそういうのがもしかしたらこうどんどん広まって変わっていくかもしれないっていう話もしましたね。はい、なんかそれは嫌われる勇気にも返った気がするな。あ、そうっすか。嫌われる勇気だったか、あの100分で命中だったか忘れましたけど、はい、なんかアドラーは、アドラー的にはその自分の考えがこうなんていうかすごい画期的で偉大だみたいな評価を下されるよりかは、うん、なんかそれがすごく自然になってて、はい、え、なんかそんな当たり前なこと何言ってんのっていう風な世界になってほしいみたいな、はいはい、なんかそういうことがあった気がするんですよね。うん、そうですね。うん、アドラーの考え方っていうのがなんか突飛なというか、そのすごく新鮮で新しくてこれはすごいみたいな世界観は目指してないというか、うん、むしろそれが自然になってた方がいいよねっていうことですよね。うん、そうですね、アドラー的に言うとそれがコモンセンスになってるのを期待するみたいなことを言ってて、はいはいはい、そうですよね、はい、でさらにアドラーの考えは無断で引用されてるものナンバーワンだみたいな話があるらしくて、まあ結構でもあの野田さん曰くそれはアドラーも喜んでると思うよみたいなこと言ってて、まあまあ確かにそうですよね。まあその誰が主張したっていうよりはそのコモンセンスに近づく当たり前になってくっていうのがアドラーが望んだもん、うん、だからもしかしたらこう進んでいくかもしれないねみたいなことらしいですね。なるほど、はい、なるほど。なんかでも理解力っていうか理解度の差って絶対あるよなって思うんですよね。はい、物事の例えばなんて言うんですかね、いや例えばブッダとかが悟り開いたと思うんですけど、はい、ブッダからしたらなんか普通の人たちはなんでそんな低レベルなことで悩んでるんだみたいな、はい、ことになってたと思うんですよね。うん、
だから、なんて言ったらいいんですか。その、ブッダからしたらみんな俺と同じレベルに来てほしいなって思ってたと思うんですけど、そうはいかないわけじゃないですか。はい。で、それに対して何ができるんだろうって、どう考えたのかなっていうのは興味ありますね。うん。まあ、それも教育かなって僕は思いますね。うん。例えば古代ギリシャなら、ピタゴラスの定理知ってる人なんてピタゴラスしかいなかったわけですよ。うん。まあ、それがもう今ならもう中学生ならみんな知ってるくらいになってて、うん、そういう意味で、教育がしっかりすれば、なんか、一人の人が握ってる知識も、なんかみんな知ってるようになりうるんじゃないかなって思いました。まあそうっすよね。だから教育ってめっちゃ大事ですよね。はい、そうですね。なんかアドラーもやっぱ教育に結構力入れてて、特にアドラーってライフスタイル、まあ、性格は3歳から10歳の間で決まるっていうのを言ってて、逆に言えば我々は10歳の時の性格と変わってないんですよ。おそらく。なるほど。はい。だからこそそういうライフスタイルが形成される時の教育っていうのは大事になるっていうのはそういうのあると思いますね。でもそれってトラウマみたいな考え方に近くないですか？ああ、でもトラウマと捉えるかどうかは別ですけど。まあ、アドラーここでちょっとなんていうかなずるいのは、でも結局どのライフスタイルを選び取るのかは自分次第だって、本人次第だって言ってて。それなんかすげえ不思議っすけどね。はい。え、じゃあ決まらへんねやってなりません？まあでもその自分の選択とこの環境がこう相互に影響し合ってるみたいな。いやなんかよくそれが結構不思議というか、なんかちょっと嘘くさくないですか？なんか嘘くさいというか。はい。なんか、え、10歳までに決まるって何が決まんのって話になりません？まあライフスタイルが決まるらしいっすね。でもライフスタイルって自分が選ぶんですよね。決まってないやんって話になりますよ。で、10歳になるともうこれでいいやってみんな思い始めるらしいですね。で、そのライフスタイルを変えるチャンスっていうのは常にいつでもあるんだけど、うん、みんなあえてその10歳以降は自分のライフスタイルを維持しようとしてるっていうのがアドラーの考えですね。うん、まあまあ、だから事実とそれに対してどう立ち向かうかっていうのの違い。事実っていうのは統計データみたいなことなんですかね。10歳までに決まるっていうのは、統計的に、はい、その10歳に決まったライフスタイルを選び続けてしまう人が多いみたいな、うん、そういう話なんですかね。その3歳から10歳ってどうやって導き出したかっつうと、観察した結果らしいですよ。アドラー。なるほど。はい。なるほど。はい。何でしたっけ？倫理。倫理が何かっていう話で、アドラーの話か。はい。じゃあ次の質問も行きましょうか。行きましょう。次は？ 3 つ目？僕行きますか。はい。行きます、幸せって何ですかとのことです。うん。もうこれもう我々のポッドキャストの永遠のテーマと言っていいですね。確かに。めちゃくちゃ話しましたね。いや話しますね。はい。幸福論の話とかもしてますしね。はい。確かラッセルの幸福論の話もしたし、ね、幸せって結構いっぱい出てくるんじゃないかな。はい。エピソード。でもなんだかんだ言って。エピソード1でもう相当いい線いってたんじゃないかって僕は思います。相当いい線思います。もうほぼもう答え出てたと。もうほとんど出てましたね。なるほど。はい。確かに。幸せっていうのはもう一度言うと、はい。何ですか？幸せっていうのは一言で言うと何ですか？ただ、自分がありのままで幸せだと思えるかどうか、ただその一点だと思いますね。うん。自分が幸せだと思えるか。はい。そうですね、はい、自分、まあだからその幸せになるためにはどうしたらいいかというと、はい、まずはその自分を知ることだと思いますね、うん、僕も、うん、だからありのままの自分を、うん、まあ知ることなんですけど、うん、その今自分がどういう状態なのかっていうのをまず知らないといけないっていうのがある。そのあるがままの自分を、うん、そのありのまま生きるっていうのは、そのありのままっていうのは自分がどうなってるかっていうのをまず知ることから始まるんで、それを、うん、大事にするっていうか、ってことですよね。だからそこに、はい、まあヒントが隠されていると。自分がどうなりたいかとか、自分がどういうふうな方向を向かってるのかとか、うん、それを多分知らないといけなくて、うん、でそれに従って生きていくっていうことが幸せなんだということですね。そうですね。まあ、最近よく思うのは、
なんかありもしない理想から引き算しないっていうのが大事じゃないかなって思ってて、まあ、ありのままの自分を知るっていうのはある意味でありもしない自分を排除するってことだと思うんですよ。はいはいはい。結構あの自分を理想とかから引き算するのは簡単で、例えばまあお金持ってないとか背が低いとか顔がとかなんかいろいろあるかもしれないですけど、もうそこから引き算したらもうキリがないんですよね。まあ、だからこそ今の自分、そのありのままの自分を見れるっていうのが、そのありのままの自分を知るっていうことじゃないかなって思いますね。なあ、確かにね。はい、まあそうですよね。だからその今の状態を知るっていうのが、その引き算じゃなくお金を持ってない。そうですね。はい。なんかそう、加速度なんですよね、僕の中で。と言いますか。ありのままっていうのは。速度じゃなくて、加速度のイメージ。だから、要するに、例えばじゃあお金で言うと、今いくら持てる、なんて言ったらいいのかな。なんかじゃあ、例えば今、1億円持ってて、10億円、うん、ちょっと違うな。いや、なんかこう、その今の速度を見て、どうだこうだっていうのを考えるっていうのは別にどうでもよくてというか、まあ、結果そうやったっていうだけなんで、あれなんですけど、今だからどうなりたいかっていうのが、うん、まあ、加速度なわけですよね。うん、だから、まあ、TOEIC で言うとなんか今300点やからとか、500点やからとか、うん、なんかそういうのはあんま関係なくて、でも俺は TOEIC でこう点数をいっぱい取りたいんだという気持ちがすごくあるっていうのは、うん、別にそれは300点だか500点なのか多分あんま関係なくあって、うん、それを見た方がいいんじゃないか。その、うん、取りたくないかもしれない。別にステイでいいかもしれない、うん、し、なんかその気持ちがどこに向かってるかっていうのは、うん、その今の地点とはあんま関係ないというか、その初期値はあんま関係なくて、とにかくそこからどう変わりたいかっていうのが、ありのままの自分を捉える上では大事なんじゃないかっていうふうなイメージなんですよね。うんうん、なるほど。意味わかりますか？こう、どの方向を向いて歩いてるのかっていうのが、スケさんは気になるってことですか？そうそう。それが大事なんじゃないかなっていう。うん、だから、お金めっちゃ欲しいっていうのがあった時に、いや、なんか1億円やからとか10億円やからとか、っていうのが、うん、なんて言ったらいいかな、なんか数値で思っちゃうじゃないですか、はい、数字でこういくら欲しいみたいになっちゃうじゃないですか。でじゃあその数字を変えた時に、今なんかいくら持ってますっていう時にその数字を変えて満足するんであれば、それはなんか幸せの要素ではないんじゃないかって思うんですよね。うん、だからこう稼いでる状態が好きなのか、稼ごうとしてるそのいくらからいくらでも、こう、なんていうか、お金を稼ごうとしている自分がすごく好きっていうんやったら、僕はそれは幸せの一個だと思うんですけど、なんかこう、絶対値としてのお金が欲しいみたいな、その1億円欲しいとか10億円欲しいってなって、10億円ゲットしたら、ああ、満足したみたいなんだとすると、うん、それっていうのは別になんか特にそこに対する熱意みたいなってないわけですよね。その数に対して、なんていうかな、思いを描いてるだけであって、お金を得ようとする、その加速度っていうんですかね、うん。なんかそういうのに対して、なんかこう、すごく熱意を持ってるみたいなんじゃない限りは、まあまあその幸せとは関係ないんじゃないかなっていうふうに思う、うん。なるほど。どこに向かおうとして、まあアドラーのあれですよね。前に、自分が前に進んでるっていう、そのことが大事だっていう話だから、他の人と比べてとか、今、いくらある、今どこにいるとかっていう関係なく、とにかくその方向に進むことが、すごくいいんだって思って、うん、そこをやるっていうのが幸せにつながるっていうのと一緒だと思うんですけど、うん。うん。だから自分が今どこに向かいたいと思ってるかっていうのを大事にして、そこを追求していくというか、うん、が幸せの大事な点なんじゃないかなっていうふうに僕は捉えてますね。まあ、引き算しないっていうのが一番大事かなって思いますね。そのまあ1億円持つぞで目標を持つのはいいと思うんですけど、じゃあ持たない今をその理想から引き算してマイナスだって思っちゃったらダメってことだと思いますね。まあまあまあそうですよね、はい、なんか
で、そこに向かっていけばいいんだって話ですよね。ね、そうです。はい。うん、だから今ないから、数字として足りてないからダメとか思ったのは良くないよねって話ですよね。はい。それは思いますね。で、そこに向かってるのが、本当に大事なんかっていうことだと思うんですよね。と言いますと。1億円持とうとして、1億円持ったらすげえ幸せなことが待ってるみたいな。はい。だから俺は1億円稼ぐために頑張るんだみたいな。はい。だった時に、ほんまにそうなんかってことですよね。そこ、ほんまにそこを目指すことが自分がやりたかったことなんだっけみたいなところだと思うんですよ。多分それもすでに引き算しちゃってると思うんですよ。し、ね、てますね、はい。幸せが待ってるぞって思っちゃったら、相対的に今は幸せじゃないみたいな。そうそうそう。はい、そうだと思います。でそれをやった後に何がほんまにじゃあしたいんやっけっていう。で、それは今できひんやっけっていうことやと思うんですよ。はい。なんかそこを突き詰めていくともう樽を知るになるんじゃないかなってだいぶ思ってきて。そうですね、間違いなく。はい、その変に、発さないみたいなね。うんうんうん、っていうことになるんじゃないかなって思います。うん、だ今得れることが多くなると思うんですよね。今からできることというか、はい、今でもできることで幸せ感じられることっていうのは結構多いんじゃないかってことになってくると思うんですよね。突き詰めていくと。うん、はい。うん。だからその、まあ、お金が欲しいんだっていうふうに思うんだったら、そのお金欲しいってなった後に何がしたいんだっけっていうのを、うん、まあ、考えてみるのがいいんじゃないかってことです、ね。うん。そうですね。ということで、このテーマについては結構いろいろ語っているので、ぜひ聞いていただければと思います。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。で、メインテーマいきたいんですけど、はい、そのもう一個のやつね。はい。その前に、この、もう一個気になってるこれ、この、はい、期待しない人生にちょっと聞いていいですか？ああ、これも、今までのちょっと幸せの話にだいぶ似てるかもしれないですけど、うん、まあ、この前ちらっと話しましたけど、はい、あのなんか野田さんのセラピーって、あのアドラー、日本でアドラーを広めた野田さんのセラピーは、なんか期待しないで来た方がいいみたいなことを言ってて、逆に期待しちゃうとなんかダメだっていうのを言ってて、まあ、それなぜかっていうと、期待するってことはある意味未来に向かって理想を設定することだと思うんですよね。まあ、この前も話しましたが、例えばスケさんがなんかレストランに行って、例えばハンバーグ食べるぞと思って行ったら、なんかスパゲティが出てきてがっかりでしたとかなると、なんかある意味なんだろうな、勝手に理想を作っちゃってて、それでなんか出てきたパスタに対してこうなんか評価が勝手に下げてしまってるみたいな形だと思うんですけど、なんかそれと同じように、まあなんか人生の何事も変に未来に向かって期待するよりは、なんか今起こることをそのまま、それこそありのまま受け取っていけば、なんかもっともっと視野が広く楽しく生きていけんじゃないかなっていうのが、僕はその本を読んで思ったことですね。なるほど。はい。これ結構難しいところもあると思って、その結構さっきの話と矛盾するかもしれないですけど、やっぱり目標設定はした方が僕はいいと思うんですよね。そのまあそれが理想とのギャップみたいなのになっちゃうから、まあそれをどう考えるかっていうのはあるんですけど、やっぱここを目指すんだっていう、その期待ではないんですけど、自分はこうなりたいんだみたいなのがやっぱあった方がやりやすい部分はあると思うんですよね。で、それをもじゃあ持ったとして、その時にその目標設定してからそこに向かって頑張っていくにあたって、期待があった方が頑張れるみたいな側面あると思うんですよね。要するに、もしこうなったら、こんなすごいことが待ってるんだとか、こういう嬉しいことが待ってるんだ、みたいなのを、まあ、モチベーションに、そこまでの難しいとか、ハードルの高いことを、まあ、頑張れるみたいなところがあると思うんですね。うん、だから、期待を、モチベーションに変えるみたいなのは、あるんじゃないかなって思うんですよね。僕も弁理士の勉強してた時とか、合格体験記とかよく読みましたもんね、やっぱり。合格体験記とか、こういう、なんていうか、仕事風景をしてるとか、なんか楽しそうやなっていうふうに、受かったらどうなるんやろっていうふうな、まあ未来への期待感みたいなのを高めるための読み物とかを読んで、こう目標に向けて頑張るみたいなのは、まあ一定効果があったんじゃないかなと思うんで、まあそういう期待しない、
っていうのもあるんですけど、あえてその期待することによってモチベーションをこう維持するとか、まあ、それは全然ありかなって思うんですけどね。どうですかね。うん、なるほど。まあ、そこも引き算になるかもしれないですけど、期待して今がダメだとか考えたり、自分はこれしか見ないぞとか なってるとなんか良くないのかなっていう気がしましたね。うん、はい、そうですね。まあ別にそこにネガティブな要素はないんですよね。だからもっと頑張ろうみたいな、はい、そこを目指して頑張るぞみたいな、そういう気持ちですよね、はい、うん、うん、なるほど。まあ、明確な目標がなんだろうな、そのセラピーに行くのと弁理士試験を受けるのはちょっとなんか違うな、ちょっと違う、種類が違うかなっていうのは一つ思いましたね。そうっすよね。だから大学受験とかもそうかもしれないですよね。うん、だから合格したらこんな素晴らしい大学生活待ってるじゃないかみたいな期待を胸にですね、うん、頑張って受験勉強1年頑張るとかあると思うんですよね、はい、うん、でもちょっと気になるのが、そのスケさんが思い描いてた弁理士合格後の素晴らしい人生は来ました、はい、いや特になかったですね。なかったというか、なってないから、そもそも。弁理士になって。受かって、はい、受かったなぁで終わっちゃったから。はい、そうですね。その後、そのね、仕事を始めてたらまた違ったかもしれないですけど、まあ一旦ちょっと達成してよかったってなって終わったんで、まあそれはそれよかったですよ。なるほど。うん、とても嬉しかったですし、はい、達成感あったんでね。うん、なるほど。なんか最近こうアドラーの本とか釈迦の本とか読んでて思うのが、なんかだいぶ自分の中でこう未来と過去への意識配分がだいぶ狭まってきてて、なんかある意味変に未来に期待してないし、ある意味過去は振り返ってないし、まさに瞑想的な状態、意識配分、瞑想的な意識配分がこう当たり前に自分の中になってきてて、なんかそういう意味でなんか変に未来に期待してないようになってきたなっていうのは自分でも思いますね。なるほど、はい、僕は未来への期待感っていうのは結構高いかもしれないですね。ほう、具体的にどういう期待ですか？どういう期待とかじゃないんですよ。今のままこの角度でいけばすごいことになるぞみたいな、あ、そういう期待感ですよ。なんかさらにいいことが待ってんじゃないかみたいな。そう、だから別に具体的にこういう風にとかじゃなくて、はい、なんかこう今のこの今を見てね、今を見て、はい、今のそのそれこそ先の加速度じゃないですけど、はい、その加速度を見た時にすごいこと、すごいところに到達するぞこれ、このままいけばみたいな感覚なんですよね、うん、そのすごいことってどういうことですか？いや、わかんないっす。なんだろう、金銭的にすごいのか。いや、金銭的じゃないですね。なんか、自分の納得感というか、これはすごいぞと。ああ、はい。これはなんかこう、まあ言ったら、悟りみたいなもんですよ。ほう。これのまま行くと悟り開けるんじゃないかみたいな。はい。そういう期待感ですよね。うん。なるほど。これどうなってるやろな、1年後、2年後みたいな。そういう感じですよ。はい、ああ、うん。それは、なんだろう、未来の自分の状況への期待ってことですか、つまり。そうです、そうです。なるほど。このままこれでやっていけばいう感じですかね。はい。だから未来への期待感はありますね。ああ。なんか僕そういう感覚全然起きないですね。ある意味期待しないでただエンジョイしてるかもしれないです。ああ、なるほど、はい。でも格闘技とかをなんかすごいやってたら、例えば1年間これを続けていけばどうなってるだろうかみたいなって考えないですか？ああ、考えないですね。結構なんか未来、まあ、よく岸見さんとか言ってるのが、なんか未来って何起こるか分かんないよねっつうのをよく言ってて、うん、だからなんか変に今にこう人生設計とか考えるのは意味ないみたいなことをよく言ってて、うん、なんかそれは確かになって思いますね。なんか振り返ってみると、こうなんかそんな時思ってもなかったことに結構出会ってるんで。そうですね、はい、だからある意味なんかこの路線で行くぞみたいな意識は全然ないっすね。うん、はい、なんですかね、うん、なんか今だからすごい成長実感があって、日々成長してるなっていう時間があって、このペースで成長したらこれ身長3メートルぐらいになるんじゃないかみたいな。はい、そういう感覚なんですよね。ああ、はい、したら何、どんな見える世界があるんだろうみたいな、はい、そういうこと、そういう期待感ですよね。はい、なるほど。まあそこで釈迦が言いそうなのは諸行無常ですね。
今の状態が続くと思うなよっていう言葉を僕も思い出しました。まあ、その加速度がね、はい、下向く時もありますからね、はい、それはそうですよね。でもかなり今状態がいいんで期待してるんですよね。だから僕はなるほど、その瞑想もしてるし、なるほど、うん、かなりいい感じなんですよね、はい、だ期待していいんじゃないかなと思うんですよね、期待できるなら。なるほど、期待と違って、まあだからその期待の持ち方なんかもしれないですよね。期待と違ったら違ったで、まあそれも面白いかっていう感じなんですよね。はい、まあ、その期待とどう向き合って日々を生きていくかっていうのも大事かなって思いましたね。期待ばっか見てたら多分ダメだと思うんですよ多分。まあ期待してもいいかもしれないけど、まあそれ以外のことも見るべきっていうことなのかなって思いましたね。そうですよね、はい、期待の持ち方な気がするな、やっぱり、うん、だから具体的になんかすごくこのままいけば3億円ゲットできるぞみたいな、はい、期待の持ち方やと、なんか、なんやろうな、なんか違ったなみたいなことになる気がするんですけど、はい、なんか具体的だとダメなのかなって今思いましたね。アバウトなんですよね、期待が。なんか、はい、多分マモンさんと近いかもしれないですけどね、持ち方は、心の持ち方は、はい、どんなことがあったとしても絶対面白いやろなっていう期待感を持ってるっていうのが多分あると思うんですよ、マモンさん。それ別になんか今を楽しんでるっていうのとその大差ないと思うんですよね。表現がちょっと違うかもしれないですけど、別に何があっても未来は楽しいだろうっていうふうに思ってるのと今を楽しめばいいんだって思ってるのって結構近いと思うんですよね。だからなんかそんな大きく違わないのかなって思う。だからその表現がというかその、うん、未来への期待の持ち方によっては結構近いものがあるんじゃないかなって。なるほど。幅、プレ幅がなんかなんていうかな、そのやっぱ僕可能性広がるのすごい好きなんですけど、未来のとんでもない面白いことが起きるんじゃないかみたいな方が面白いと思うんですよ。でそれが広がっていくんじゃないかと思うことに、うん、今の時間を使うのが結構楽しいなと思う。だからこう絞っていく、未来を絞っていく、もうなんていうか、もう競馬で3億円稼ぐしかないぞってなったら、それは結構僕の中ではもう結構厳しいなって思うんですけど、ちょっと上手い表現じゃないですけど、なんて言ってるかな。未来を楽しめる状態の手段がすごく少なくなっていく方向性にはなりたくないなとは思うんですよね。だからこれもあるし、これもあるし、これがダメだこれもあるし、これもがダメだこれかもあるしな、みたいな感じで未来の可能性がいっぱい広がっていったら、うん、それはそれで、なんか何が起こるかわからんし、はい、まあきっと自分が全く予想してなかったことにつながるんじゃないかな、みたいな方が、まあ結構面白いんだかなって思って今を生きるというか。なるほど。なんか一つ思い出したのは、なんかその野田さんの本で書かれてるのが、木はいつ完成するかっていうのを言ってて、ある意味木はこの種の時も、まあちょっと育った時も結構育った時も枯れ薄んでる時も、まあ、どれが完成っていうわけじゃなくて、まあ、ある意味全部完成してるし、そうっすよね、ある意味全部不完全、完成してないとも言えるみたいなこと言ってて、それは人間も同じっていうのを言ってて、はいはい、ある意味で今も完成してるし、うん、まあ、ある意味で今は不完全かもしれないみたいな、 それは未来のになってくとこも同じで、うん、まあ、そういう意味で何だろう、未来の完成に向かって何かをやるんだみたいなことを思ってたら、こう視野が狭くなっちゃうのかなっていうのは思いましたね。まあ、あとはだから絶対的な評価軸みたいなのをどれだけ捨てれるかってところ。だから木で言うとめちゃくちゃでかい大木を目指すみたいなだけやと、もう痩せ細ってこうだんだんこうなんていうか木がこう衰えていくことに対して期待感は持てなくなるかもしれないじゃないですか、はい、そうっすね。でもそれは違って、はい、そればっかりじゃないよねっていう、その、うん、木が大きくて生い茂ってたことがベストなんだみたいな価値観から脱却できればいいよねっていうのがアドラーの考え方だと思うんですよね。その劣等感っていうか、そのこっちよりこっちの方が優れてるとかっていうのが存在しない世界だから、はい、とにかくこう歩みを進めていくことっていうのがすごくなんていうか、はい、大事なことだから、その木に例えて言うなら、そのどんな状態もベストだっていうふうにいかに思えれるかってことですよね。うん、なるほど。不完全な。はい。そうですね。
ついついその若々しくてこう生い茂ってて一番こうなんていうか元気そうな状態を目指してしまいがちですけど、それだけ思ってるとちょっと良くないよねっていうことになりますよね。そうですね。その領域には僕まだ慣れてないけど、その価値観の領域にはやっぱりベストっていう感じがするもんな、やっぱり。ああ、うん、なるほど。まだ知識もあって、はい、経験もあってみたいな、はい、なんか一番いい状態みたいな、例えば人間でも、うん、なんとなく思っちゃうんじゃないですか。はい。なんかでもその価値観だけじゃないよねっていうふうに、ん、ちゃんと思えるようにならないといけないと思うんですけど、うん、はい。その領域にその感覚にはまだ慣れてないかな、うん、まだ修行が足りないですね。修行足りないですまだはい。今やっぱちょっとベストを目指しちゃいがちというか、成長、はい、成長至上主義になっちゃってるから、はい、うん、良くないかもしれない、はい、っていうのもね、自分と認識して自分と対話しながら、はい、やっていければいいんかなと思いますけど、うん、そうですね、うん、なるほどな。期待しない人生か、これだけちょっと難しい、難しいとか、はい、分からんでもないけどな。まあ、あと期待しようがしまいが起こることは起きるって言ってて、はいはい、まあ、これも深いなと思いましたね。うん、そうですよね、はい、こう叱るべきところで叱ることをすれば期待してようがしてまいが、うん、起こることは起きるから、はいはい、っていうのを、まあ、よく言ってて、まあ、それが結構深いなって思ってますね。起こることを前もなんか言ってましたよね、はい、なんか前回かな、前々回か同じ話しましたよね、はい、チラッとしました。起こることは起こると。はい。深いっていうのは何でしたっけ？深いっていうのは、なんだろうな、まあ、その、期待しないっていうのが、うん、まあ、結構思ってもなかったっていうか、考えたことなかったんで、僕が。まあ、言われてみれば確かにな、みたいな、うん、そういうところありましたね。ちょっとまだ読めてないかもしれないな、自分の中で、はい。うん。考えてみないと。ぜひ。ありがとうございます。はい。じゃあ、もう一個いきますか。もう一個メインテーマその2。じゃあ、あのお便りっていうか質問箱で来てたんですけど、はい、30歳でパソコンほとんど触ったことない人がプログラミング勉強してお小遣い程度のお金を稼げるようになると思いますか、あとするならどの言語がおすすめですかという質問箱が来てました。はい、まあ、これをぜひスケさんに、経験者のスケさんにビシッと答えていただきたいなと。さあ、そうっすよね。はい、まあ、ちなみにその質問箱を一応ツイッター上で回答したんですけど、はい、まあ、僕が前に海外の凄腕プログラマーに似たような質問して一番稼げるプログラミング言語は何って聞いたら Python って答えてて、はい、ディープラーニングとかですごい稼げるって言ってたけど、うん、まあ多分ガチでやって数学も極めて大金を稼ごうと思ったらそれなのかもしれないですけど、またそのお小遣い程度のお金っていうのが話が違うと思いますし、あとすけさんの経験的にどうなのかなっていうのが気になります。これね、めちゃくちゃ難しい質問やなと思って、はい、思うんですよね。はい、その何かというと、お小遣い程度のお金を稼げるっていうのが、はい、何なんかってことなんですよね。はい、じゃあ勝手に仮定しますけど、はい、月数万円のお金を稼ぐならどうですか？プログラミングである必要あるんかなっていうのがちょっとありますね。そもそも。いや、なんか、その、まあ、結局だから、多分この質問の真意を測ると、つまりちょっと勉強しますと。その勉強時間に見合うだけの、その、お小遣いが欲しいとですよね。はい。そうですよね。だからその、ちょっと、多分そこまで勉強したいとは思ってないんだと思うんですよ。多分。ほう。このニュアンスとしては。はい、なるほど。で、その、なんだろう。ちょっと勉強したら、そのちょっと勉強した以上の投資対効果のあるお小遣いを稼げる能力を得られるかどうかっていう質問だと思うんですよね。はい、僕の理解ではですけど。はい、で、その時にプログラミングがベストなんだろうかっていうのが、はい、ちょっと僕には分かんないなっていうのが正直なところで、うん、要するに、まあ、じゃあ、例えば、まあ、10時間勉強して、はい、まあ、月3万円、稼げるようになったら、はい、まあ、結構いい投資な感じしますよね。うん、
100時間やったらどうなんかとか、はい、その辺の感覚ってよくわからんなっていうのは、あるんですよね、うん、何が言いたいかっていうと、うん、何時間勉強するとどれぐらい稼げるようになりますっていうのはちょっと言いにくいなっていう感じがあります。で他にもあるわけじゃないですか、いろんなものが、はい、でそれが、まあ、これやったら何時間勉強するとこれぐらい稼げるようになる、これだと何時間勉強するとこれぐらい稼げる、勉強じゃないかもしれないですけど、うん、経験なのかもしれないですけど、はい、ってなった時にそのいろんなものを比べた時にプログラミングが一番ベストなのかっていうことを考えたいのかなっていうのを僕は思ったんですよね。これ見てるけど、はい、違いますかね、どう思いますか。じゃあさらにちょっと仮定を付け加えて、はい、なんかどんだけ時間かかってもいいから、はいはいはい、月数万円稼いでみたいっていう人がいたらどうですか。はいはいはい、それは全然あると思いますよ。ほう、うん、それは全然あり得ると思います。うん、そのだから結局お小遣い程度のお金を稼ぐのに、はい、そんなにめっちゃ勉強したいですかっていう話だと思うんですよ。はい。ですよね、多分。うん、でもそうなりますよね。なんだろう、スケさんの今までの話から感じる印象としては、はい、そんなちょっと勉強したところですぐお金稼げるほど甘くないぞっていう感じを、印象を受けたんですけど、どうすか。なんか、いや、これ結構難しい質問だと思うんですよね。はい。そのお金を稼ぐっていうのが何でもってお金を稼ぐかっていうのがあると思うんですけど、うん、要するにプログラミングを勉強してお金を稼げるようになる一番シンプルな道っていうのは何かというと、就職するとか仕事をもらってプログラミング書くっていうことだと思うんですよ。はい、でそれって結構難しいというかハードルは割と高い目だと思ってて、はい、ちゃんと勉強してその実務の経験もあってとかってならない、実務経験なくてもいいんですけど、しっかりその実務で実力を発揮できますっていう風なことを示さないといけないし、うん、で、あ、この人だったらこれぐらい活躍できてしてくれそうだっていう風に思って、まあ、それに対して、うん、まあ、労働の対価としてお金を渡すっていう働き方になると思うんですけど、まあ、それは比較的ハードル高いと思うんですよ。はい、前もちょっと言ったと思うんですけど、今すごい勢いでそういう人が増えていて、はい、未経験からエンジニアになりたいっていう人が結構増えてて今で、そういうスクールとかもあったりとか、はい、あとはそのスクールだけじゃなくてやっぱりそのスクールで出てもスクール出てるだけだとちょっとやっぱり成果としては弱くて、うん、自分で何かものを作ってたりとかしてないと厳しいよねっていう話があったりとか、はい、まあ単純に母数が増えてるからこうちょっとその母数の中で抜きんでないと、なかなか抜きんでる必要はないんですけど、ある程度ちょっと、アピールできるものがないと、その普通に就職して普通に働いてお金を稼ぐようになるっていう道は、まあ結構ハードル高いと思うんですよね。うん。できなくはないし、やる気とか、そのしっかり全然やれば全然いけると思うんですけど、はい。だからその道でお金、そうなるとお小遣い程度の稼ぎではもったいないなって思うわけですよ。そこまでやるんやったら、はい、普通に稼げばいいやんって僕は思うし、はい、それともプログラマーになってもう目指すんだって言ってしっかり目指して、うん、でそこで稼いでいけばいいやんって思うから、別に お小遣い程度にとどめる必要がなくなると思うんですね。そうなってくると、はい、だからそうなるだろうなっていうのがまずその一番王道のパターンというか一番想像のつきやすいお金の稼ぎ方の道だと思うんですよね。はい。で、じゃあ、それ以外の道って何かなって言ったら、なんか自分で作ってみるっていうことになると思うんですけど、その道って多分プログラミングの勉強そんないらんかもしれないなとは思ってて、うん、もう、なんか何を作りたいかとかを、そのサービス考えたりとか、売れるものを考えたりとか、ビジネスセンスみたいなところに、関わってくるんで、で、そのアイディアさえ光るものがあれば、それを作るだけであれば別にプログラミング、そこまで勉強しなくてもできるかもしれないし、まあ、むしろそういうビジネスのなんか種があって、それを目指して頑張っていくっていうんであれば、なんかそれに必要な能力だけを得て、あるいはその、誰かに依頼してとかでもいいと思うんですけど、まあ自分がプログラミング勉強せずにお小遣いを稼ぐ方向になっていくから、なんか、それはそれでまた勉強別にいらんくなるというか、それはなんかどっちかというとプログラミングとは別の観点でお金を稼ぐ方向になるから、なんだろう。なんか、それもちょっと違ってくるなって思って、うん、何やろうなって、プログラミングで勉強してお小遣い稼ぐって何やろうなって
思うんですよね。なんやろうなっていうか、うん、難しい、答えるのは難しいです。どっちにしてもなんかガチになっちゃうというか、うん、なんかちょっとわかんないですね。メルカリでなんか物売るみたいな感覚じゃないんですよね、僕の中でですけど。なるほど。なんかちょっと手に職つけて、それでちょっと小銭稼ごうみたいな、なんか感覚のものじゃないんですよね。大抵の職業ってそうなんだと思うんですけどね。じゃあ結局なんかちょっと身につけたらお小遣いになるものってなんかあるんかな。結局プログラマーとして、まあ、いわゆるローコストローリターンはできないってことですか。はい、ローコストローリターン、はいはいはい、そういうことですよね。うん、ローコストローリターンか、はい、あんのかな。なんか転がっ、いや僕調べたことないんでわかんないですけど、転がってたりしないですかね。あんのかな、そんな仕事。はい。まあさっき、ひょっとしたらあるんかもしれないですけどね。僕が知らないだけか。さっき言った通り、この人が増えすぎててっていうのもあると思うんで、うん、まあ、ローコストな時点で、まあ、なんだろう、雇ってもらえないのかもしれないですけど。うん。はい、そうですね。雇う方向性でいくとちょっと難しいと思うんですよね。ローコストでいこうと思うと。はい。ハイコストになると思いますね、割と。なるほど。だからこのお小遣い程度のっていうの言葉がなければ僕はすごい、いけますよっていうのは僕は思うんですけど。はい。その30歳でパソコンほとんど触ったことない人がプログラミング勉強してお金を稼げるようになると思いますか、だったらイエスですね。なるほど。お小遣い程度のってつくと、なんとも言われへんなっていう、なんとも言われへんなっていう、逆に、はい、逆に難しくなるなって思います、質問が。なるほど。お小遣い程度ってことはコストをかけたくないっていう意識があると思うんですよね。はい。っていう風になんか受け取るんですけど。なるほど。どうなんですかね。違うんかな。まあそんな簡単にはローコストでローリターンの仕事は得られないってことですか。結局。ないんじゃないですかね。あるかもしんないですけど、それやりたいっすかって話になると思うんですよね。うん。ハイコストとローリターンならいっぱいあると思う。でしょうな。うん。で、そのプログラミング閉じないんですよね、結局。閉じたい。閉じないと思うんですよね、お金稼ぐってなったら。はい。そのプログラミングっていう能力だけを売ることができないと思うんですよ、ね。ああ、なるほど。うん。はい。だから、なんかこう、わかんないですけど、なんていうのかな、その、作業じゃないから、なんかこう、なんか、内職的に、うん、なんかこう、千枚の折り紙出されて、うん、折り鶴をじゃあ折ってくださいみたいな、はい、その千枚一枚に対して2円払います、みたいな、そういう仕事ってあんまないんですよね、多分。プログラミングでもないと。プログラミングでそういう仕事ってあんまないと思うんですよね。じゃあこれをやってくださいみたいなのを、はい、なんかこう単価でこうやるみたいな、その、はい、これを何個やってくださいみたいな、はい、それってもうすでにプログラムでできるからみたいな話になっちゃうから、はい、ループ回したら終わりやみたいな話になるから、うん、なんかこう単純作業みたいなことに置き換えにくいっていうんですかね。うん、じゃあなんだろう、こういうものを作ってくださいってスケさんが数日黙々とやって、はいできました、はいお金っていう感じじゃないってことですか。あ、それは全然あると思いますよ。あ、それでお小遣い程度稼げないですか、うん、そういう仕事はないんですか。お小遣いか、どうなんですかね、そういう仕事ってあんのかな。うん、多分あのかける時間もなんだろう、お小遣い程度なんでかける時間もそこまでかけなくて多少のお金稼げるってことですよね、多分。なるほどな、うん、あんま想像つかないな、それ、そういうの。なるほど。いや、やるんやったらちゃんとお金もらってやるなっていう感じはするんです。まあ、多分、1日8時間20日働いてお小遣い程度の仕事は山ほどあると思うんですけど。そういうことじゃないですか。そうですよね。うん。お小遣いでとどまらなくなっちゃうんですよね、やっぱり。はい。どうしても。うん、そこそこやっぱ単価高いんで、はい、でしかもそのなんていうかな、標準の品質みたいなのがやっぱりあるじゃないですか、業界標準の品質みたいな、はい、例えば
それで上げてきてほしいですよね、やっぱでもね。はい。企業側として。なんか、品質めっちゃ低くてもいいから、この安いのでちょっとやってくれ、みたいな。うん。のがあれば、なんかそれは全然あると思うんですけどね。はい。なんか。うん。どうなんだろう、あんま、あんのかな、そういう仕事って。ランサーズとかに見に行ったらあるんかな。ちょっとわかんないですね。うん。じゃあ結果、結論はすけさんわかりませんってことですかね。結論ちょっとわからない。お小遣い程度じゃなくて普通に稼げるようにはなると思いますっていう答えにして。はい。はい。全然あると思うんですよ。普通に稼げるようになると思います。プログラマーになれると思います。全然。30歳からで。頑張ればなれると。なれると思います。うん。うん。やる気次第です、ね。ほう。うん。やる気があればできると。やる気があれば何でもできます。素晴らしい。何でもできる。いや、これでも本当にマジそうっすよ。で、42東京っていうのがあって、はい。おすすめです。おすすめです。はい、はい。これをマジでおすすめなんで、はい。まず、1ヶ月間のピシンがあるんで、うん。それを受けて、はい。まあ、それ行くだけでも価値ありますしね、はい、無料ですけど、はい。ちょっとその間、稼げなくなりますけどね。うん。それちょっと今重大なことポロッと言いましたね。いやだって1ヶ月間休まないといけないからね、仕事。はい、うん。その間はちょっと無職になっちゃうかもしれないですけど。はい。まあ会社から休みもらってとか、うん。まあ、ちょっとやる気、吉田にこうやる必要がありますけど。なるほど。まあでも転職っていうか、その職変えて今までやったことない領域で食べていこうっていうんであれば、今そうなるんじゃないですかね。うん。まあ、ちなみに、そうだから僕、はい。はい。何ですか？あ、ちなみに格闘技は一切稼げないです。ゼロ円です。超頑張ってもゼロ円です。なるほど。なるほど。いや、だから僕そう、一個思い出したんですけど、これのイメージするやつって、はい。なんかライターとかって結構そういうことやってる人がいるなと思ってて。はい。仕事しながら旅行好きな人が、その旅行のライターというか、その、なんか、旅ブログみたいなやつで、はい、その記事書いて、うん、で、その、納品して、で、いくらもらうみたいなのをやってる人聞いたことありますけど、はいはい、ありますね。それは一本いくらみたいなやつで、結構まあ、普通の主となる本業から比べると、確かにそれは、お小遣い程度のお金をもらう。感じになると思いますけど、はい、そういう仕事はあんま聞いたことないですね、プログラミングでは。ああ、うん。あ、ひょっとしたらあれかもな、スクールの講師とか。けど、なんか相当な力量がいりそうな感じがしますけど、ね、講師なんですね。そうそうそう。だから、はい、なんか難しいと思うんですよね。やっぱそこそこちゃんとやらんと。はい。そこそこちゃんとやる人が結構いるから、はい、その人と競って仕事を得ないといけないから、うん、なんか難しいと思うんですよね、はい。まあ、競争相手が多いと、結局やっぱり。競争相手多いですよ、結構。うん、なるほど。わかんない。でも、なんか結構 YouTuber とかが言ってるから、はい、なんかワードプレスの案件とか言って。うん、そしたらあんま勉強せんでもできる世界があるんかもしれないですけど、はい、それはなんかでもプログラミングの世界とはちょっと違うかもしれないですね、うん。なんかウェブライターとかまさになんかその案件もらって、はいできましたみたいな、うん、はいいくらみたいなイメージでしたけど、うん、まあ、プログラミングはそう簡単にはいかないんじゃないかってことですよね。そうですね。だからウェブライターのキーボードを扱えるようになるのに1年ぐらいかかるみたいな、そういうイメージじゃないですか、ね。うん、なるほど。そこまで行けば、ひょっとしたら、そのライティングみたいな作業のプログラミング版みたいなので稼げるようになるみたいなのはあるかもしれないですね。はい。なるほど。でも、あんまないっすね。その、なんか、それこそ週に1時間だけとか、2時間だけとかっていうの、あんま聞いたことないですね。ない。よっぽどその、できる人が顧問で、ミーティング出るだけとかやったら聞いたことありますけど。はい。どうやっても、週に10時間とか、20時間ぐらい稼働してほしいっていうのは普通ですね。なるほど。プログラミングだと。はい。だからやっぱある程度稼働を求められるし、そのある程度稼働するんやったらもうある程度稼げちゃうようになると思います。うん。なるほど。こんな感じしますね。
じゃあ最後にどの言語がおすすめですかだけ見たんですか。これはまた難しい質問なんですけど、はい、うん、これ何をもっておすすめするかっていうのがまた難しいことになってくる、うん、稼げるかという観点とかでいくと、はい、稼げるかどうかの観点でいくと、はい、かなり難しいんですけど、まあやっぱりでも今使ってる人が多いとか、うん、はい、新しくなんていうか導入したいと思ってる言語かどうかとか、はい、まあだからイケてる言語を学ぶのがいいでしょうね。ちなみに今イケてんの、今イケてるのは何ですかね。難しいですけど、はい、今勢いあるのは何ですかね。何なんでしょうか。何なんですかね、うん、僕分かんないですけど。今勢いあるのは何なんでしょうね。難しいですけど。はい。それこそさっき言ってた Python とか。はい。は、もう機械学習っていうか、そのディープラーニング界隈では。はい。まあ一択みたいなところがあるんで。うん。まあ、おすすめっちゃおすすめなんですけど、別にそ Python だからっていうわけじゃないんですよね。うん。Python を使ってるからっていうことなんですよね。だから、デファクトスタンダードみたいな感じなんですよね、Python が。はい。だから、別にその Python ができるから、そういう仕事できるかっていうとまた別で、うん、どっちかっていうと、その機械学習とかディープラーニングの、まあ、数学的知識だったりとか、うん、なんかそっちの方がでかいですよね。うん。うん、あくまでも、なんか、種じゃないんですよね、言語は。うん、別に。全部の言語に言えると思いますけど、はい、結局プログラミング言語は手段でしかないんで、うん、何を実現するかっていうのが、まあ、手足のように動かせれば別に何だっていいんですよ、うんうん、まあ、それがやりやすい言語とかっていうのがあったりするんですよね。それがプログラミングの結構恐ろしいところですよね、ええ、別になんか使い方分かったところで、なんだろう、スタート地点立っただけみたいな。そうなんですよ。別に、それはなんかパラダイムの一つでしかないから、はい、なんか、これ使えたら、あ、こっちも使えるよね、これも使えるよねっていうような感覚なんですよ。別だから、なんかちょっと違いますけど、ちょっとまあ、パラダイムがかなり違う言語ってあるんで、それこそ関数型言語とかだとかなり違うんで、うん、なんか、ちょっと勝手が違うみたいなのあるかもしれないんですけど、はい、なんかその、Python とか Ruby とか、GoLang とか、そういうのはもう全部一緒って言ったらあれですけど、なんか、はい。一個なんか精通してとか、一個ちゃんとしっかり勉強してたら、別に他の言語に移っても、まあ、また習得できるんで。うん。それ自体はそんな、言語自体はそんなに問題にはならないです。うん。ただ、最初に勉強するんやったら、まあ、資料が多いものがいいと思いますね。うん。うん、今だと多分、まあもうすでに結構枯れてきてもいますし、Ruby on Rails とかの、はい、Ruby とかで、まあ、ウェブサービス作るみたいなのが、まあ一番やりやすいんじゃないですかね、今、初学者がやるには。なるほど。もう枯れてきて、もういろんな人がもうチュートリアルとか書いてるし、はい、同じようなものいっぱい作られてるし、なんか困った時に調べやすいっていうのがあると思うんで、うん、まあ、そういう勉強しやすさっていう意味では、そういう世にいっぱい出回ってるもの。うんうん、まあ、Ruby ですかね、今だと。うん。うん。いいんじゃないですかね。なるほど。結論は Ruby ということで。Python もいいと思うんですよ。Ruby or Python。Python。はい。まあ、その、そうですね、スクリプト言語はいいと思います。うん。うん、コンパイル言語はちょっと難しいかもしれない。うん。おすすめしないですね、あんまり。はい。難しいな、これ。うん。プログラミング。僕も適当なこと言ってるから。なるほど。まあやっぱり仕事能力あればいいわけじゃないですからね、やっぱり。その、プログラム書ければいいだけじゃないですからね、この、なんだろうな。そうなんですよ。人付き合いも結構多いと思うんで。そう。はい。そういうとこも含めて、まあやっていかなきゃなっていうのは、間違いない。そうなんですよね。はい、言語っていうのはもう本当にごくごく一部なんで、はい、多分そう感じると思うんですよ。はい、僕もそうでしたけど、うん、なんか C 言語の本とか、例えば昔読みましたけど、はい、
if 文とか while 文とか書いてるんですよ。はい。で、ほうほうと、ふむふむ、あ、これでモニターにこう文字が出てくるんだとか、はい、あ、これで掛け算ができるんだっていうふうに思うわけですよ。はい。え、これがどうやったらリーグオブレジェンドになるのっていうふうに、ね、結局。そうですね。そうなりますよね。だから、え、これどうやったらその、思ってるその世の中のアプリケーションにどうやって繋がるのってなると思うんですよね。だから、かなりね、ハードル高いと思うんですよ。なんかいきなり作りたいものがあったとして、はい、C 言語とかなんかね、新しく言語始めたとして、繋がんないと思うんですよね。作りたいものとその、うん、今やってる勉強っていうのがどう繋がるんかっていうのが、うん、かなり難しいというか、わかんないと思うんですよね。そもそも 3D なんてこの長い長い長いこのコンピューターの歴史があって、うん、ようやく最近出てきたもんですからね。なんかそれがリーグオブレジェンスとか我々のゲームとかどうつながってなんて僕もさっぱりわかんないですね。だからおすすめなのはやっぱりその一気通貫でというか、そのなんか自分が一番作りたいものをスクラッチで書いてる本とかで学ぶのがおすすめですね、はい、あ、スクラッチ、あの、そう、スクラッチっていうのはその要するに1から0から、はい、このコードを真似していけばなんか自分が思ったものが完成するっていうスタイルの本とかがまあおすすめですかね。はい。だからそのいきなり入門書とかやって文法の本とかを買ってきて、プログラミング A の文法の本買ってきて、はい、それ一個一個こう if 文はこう書くんかとかってやってたら多分挫折すると思うんで、はい、あのそういう説明はほとんどないんだけれども、うん、なんかテトリスが作れるようになるとか、はいはい、そういうなんかこう完成形が見えてて、しかも完成形が自分が作りたいものっていうのに一番近いものをできるだけ薄い本を買ってきて、はい、それを一からセットアップ、もう本当に環境、パソコンの環境セットから全部変えてある本を買ってきて、うん、それをやって、で、それをなんかいじってみるっていうのが、まあ、多分一番、うん、一番最初にやるべきなのことかなとは思いますけど、うんうん、なるほど。モチベーション続くし、はい、なんで言語博士みたいにならないように気をつけるのがいいかなと思いますね。はい、とにかく完成を目指すと、はい、完成を目指す。 Done is better than perfect ですね。そうです、はい。まあ、掲示板とかね、まあ、ウェブブラウザ使ったものを作るのが多分楽ですよ。コンソールっていうそのゲームを作るとか、そのリッチなゲームを作るとかより、はい、もう本当に HTML のそのウェブのページを出してみるみたいな、掲示板作るとか、はい、まあ、そっちの方が多分やりやすいですね。動きがあんまないし、うん、なるほど。まあ、そういうのが作りたいんだったらそっちからやったらいいし、はい、うん、っていう感じがしますかね。うん、なるほど。そんな感じですかね、はい、今日は。そうですね、はい、難しい、はい、難しかったけど、うん、まあちゃんと答えられたんだろうかまあもし分かんなかったらまた聞いてください。はい、また質問箱待ってます。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。プログラミングね、ぜひ頑張っていきましょうよ皆さん、はい、やっていきましょう僕最近やってないな、フィズダム。やりましょうよ。はい、じゃあ今日はそんなところですかね。はいはい、じゃあ、本日もありがとうございました。ありがとうございました。ではでは、はい、また来週来週。